はい、どうも、こんにちは、こんばんは。おはようございます。ハルです。アークじゃないですね。エコーライト2ですね。やっていきます。よろしくお願いします。謎解きの途中なんだよね。扉じゃないや、石像をね、ぐるぐる回したんだけど、開かないっていう事態が起きている状態なんですけども、まあ、ちょっとまた日を置いて改めて考えると、もしかすると、この辺の台座全部に、なんだっけ、レリーフだっけ、あれみんなはめ込まないとダメなのかなという考えに至りまして、まあ他のところのね、部屋とか、もう少し回って謎解きできればなと考えていますが、どうですかね。よろしくお願いします。まあそうなってくると、やっぱりこの子のね、なんかね、松の木だか松の実を叩きつけないといけないような気がするんだよね。じゃなかったら、そのろうそくだけでも、ちょっと貸してほしいんだけどな。ダメか。帰りたい。またあの松の木でみんなと遊びたい。ね、とりあえずこの子をね、田舎に強制送還させてあげることが今の俺の使命なのかなと思ってますので。ですよね、知ってた。やっぱガラス系は踏むと痛いんですけど、靴履いてんのに痛いもんですかね。ガラスっていうか割ったら。あれかな、運悪く、反り返って刺さってるとか、そういう描写を表したかったんですかね。さてと、ここが確か開かないんだよね。開かないっていうか、電気がつかないんだよね。で、ジムにも行ったけど、何にもなかったんだよね。ちなみに今時間は11時か、昼か。もしかしたら、まあ、かくれんぼ勝ちではね、もうお話には関係ないとは思うけど、もし関係あったら、まあ大変なことになりますよね。なぜか開かない。なんかやっぱ秘密があるんだと思うんだよね。どこかにね、レリーフでも転がってればいいなとも思うんだけど、どうもそういう感じでもないですもんね。じゃあコメントを返していきましょう。ありがとうございます。まずね、仮面が登場したゼロの作品って、あれですかね、ホラーゲームのゼロは。Wii の月、ちょっと読み方がわかんないけど、月ばみの仮面ってやつかな。三人称 TPS 系で動かしていくやつかな。これは、なんだ？割れたボトルか。これじゃないな。燭台、ここで、おっと、ここでね、ろうそくが使えると、まあ、最悪死んでも全然いいんだけどさ、ここ。マガジンラック。閉じるしかないんだよな。これは剣。あとプランターと暖炉。どすって。すごいな。包丁振り回し出してきたよ。やりますね。電気がつかない。なるほどね。となると、やっぱりろうそくね、彼の持ってるろうそくをちょっと駆使していかないと、いかないとっていうかね、ダメなのかなと思うので、でもここの踊り場何にもないもんな。吊り上げとガラスの突起がたくさんついた奇妙な形、破壊できるわけじゃないしね。ラジオも動かないしね。いやー、まだまだね、ちょっと先に落ち着いたけど、ようやくね、無課金デュエリストの方も、ここ1、2週間でようやくね、落ち着きまして。ここはダンスホールか。何か変わったことはあるかな。まあ、ちゃんとね、ちゃんとっていうか また改めて、あ、人がいますね。実況を改めて専念できるなということで、自分でもね、安心してるんだけど。まだやってるのかしら、あの3人。何のことだ？ポーカーなんて何が楽しいの？
あの人弱いくせに、自分が勝つまでやめないんだからね。戦うことをやめなければ負けじゃないからね。誰かを呼びに行く。ああまだそっちにも貴婦人どもがいっぱいいますね。ちょうど3人お三方。男たちはいつまでポーカーなんてしてるんでしょう。きっとまたあの弟君がごねてるんですわ。義理のとはいえ兄であるアルバート様とは大違いですわね。ところでジェシカ様姿を見せないなんて、やっぱりお体の方が。あなたの旦那様が見てらっしゃるんでしょう。どんな具合なの。何でもここ最近は随分落ち着いたとか。だから今年は予定通り誕生パーティーを開催されると聞いていたのですが、ここだけの話、私はそう長くは持たないんじゃないかと。まあなんてことでしょう。アルバート様さぞ。雲行きが怪しいですね。あと他のコメントもいただきまして、あのナイフで刺されるとね、あの化け物化するんじゃないかっていうねコメントはありましたが、なんかそんな感じですよね。ブライアンはね、首絞め幼女にね、幸せね、羨ましくも殺されても何もなりませんでしたけど、あの所長さんとね、犬連れてね、襲ってきたナコルルとはね、えらい違いですからね。ということは、あのメイドさん、あれもね、もしかしたらパティさんなんじゃないですかねと思うんだけど、田舎に帰るっていうのがね、実際誰から聞いた話なのかも怪しい話ですよね。ダンスホールに立っていた女性、夫が現れるのを待っている、噂話が好き、うん、ハミルトン、いい名前ですね。夫が現れるのを待っている、彼女の夫は医者らしくジェシカを見ていた。でこっちが、彼女の夫は下手なくせにポーカーが大好きなようだ。あのね、別に下手と好きとはまたちょっと違いますからね。ちょっと待ってね、裏庭だから中庭にね出たいんですけども、裏庭とかその中庭っていうのがどこなのかなっていう話にもなってくるんだけど、それこそあのね、女の子、刺された女の子がいたところが中庭なのかな。そうなってくるとまたちょっと移動しないといけないと思うんだけど、なんかそんな感じ。あ、仮面が出ますよ。目の前に仮面が出ますんでね、お気をつけください。心臓の弱い人は、まあこれ1回目で多分死んじゃってると思うんだけど、俺は死んじゃうと思う。弱いから。ここはでも、ここもね、電気つくんじゃないかなと思うんだけど。あー、壊れている。そうか。でもな、ここもダメなんだよな。なんかあんのかな。シンプルだが美しい仮面。別に、あ、でもここにも食材があるのか。取れないんですよね。武道会をやるからといって別に仮面をつけるような感じもしないし、もう一回じゃあちょっと開けてみようか。ちなみにアイテム何があるの。プレートしかねえのか。朝袋しかないんですよね。あ、ちょっと思い出したことがあるので、あれだ、教会に行きましょう。でこのアストラルピースを搾取されましょう。で確かね、あそこにねレコードがあったと思うんで、それをちょっと持ってきましょうか。なんだったら、まあレコードが手に入れられればの話ですが、ちょっとこれプレートにぶち込んどいて、ちょっと教会まで足を運びましょうか。でその間にコメントが返せればいいかな。あとはクロッカスのねえ、ずっと蹴っ飛ばしてもね、序盤では蹴っ飛ばさずにね、あの手でちゃんとどんどんしていた気がするんですけど、やつも何か昇天させるその方法があるのかな。全く思いつかないんだけど。
か、あれ以来さ、首絞め少女が、一切出てこないんですけど、もしかして、首絞めてきた少女って、犬連れてたし、あ、どこもここもがもう明かりがついている。こいつは助かるわ。おまけにこっちじゃないですね。女の子だったんですかね。でもう所長さんもね助けたし、まあ出てこないっちゃ出てこないですよね。そうなのかな、ちょっとそのあたりが分かんない。でもこうなってくるとかくれんぼガチ勢の子たちを見つけないと、もしかしたらなんかアイテムもらえなそうな気がしてくるのが嫌ですよね。なんだっけ、ね、サイレンス・オブ・スタチューだっけ、あれないとちょっと手厳しいんですけどね。こういう人たちからねもらえれば一番いいんですけど。エレン様はご無事だっただろうか。完全にご無事じゃないんだよな。あーちょっと庭なんだっけ、裏庭だから中庭、あ、そっちにも行ってみようか。もうこの際ちょっとこんだけね、もうごめんね、道なりに先に教会行こうか。こんだけもうその館の明かりがついてるってことは、ああでもここはついてないんだ。嫌ですね。一応見とこうか。やっぱ暗いな、怖いね。俺は暗いところが好きだけど。特にこの辺にもいないしな。まあ先を急ぎましょうか。まあでもここまで来て敵らしき敵ってもうアルバート様しかいないですよね。ね、太ってるから行かないぜ、もう。ね、流されてね、お亡くなりになった。あ、しゃがみますか。お亡くなりになりましたし。どこへ向かいますか。じゃあ、教会に行ってくれ。そう、まさかね、わざわざ花言葉までね、調べていただくとは思いませんでした。なんだっけ、通常の、まあ、通常のそのクロッカスっていうのがどの、何色かわかんないんだけど、青春の幸せとか、なんだっけ、上機嫌。アルバート様はぶち切れると、ちょっと面倒そうなんでね、なんだろう、立派なね、成長を祈って、クロッカス、その花言葉を託してるのかもしれないし、まあ、ただその紫色、そう、バラなんかも、そうなんだけど、色によってね、花言葉って違うんですよね。よく考えるなって。思うんですけど、まあ、特にその紫色、うめえ、久々にちょっと噴水の水をガブ飲みしていくスタイルで、これで向こう10年はね無敵になってくれるとすごい助かるんです、紫のクロッカスが愛の後悔、産まなきゃよかったみたいなことをしてるんですかね。やだ、愛の後悔ってちょっとやだなって、でも救いがないですよね。特に人がいるわけではなさそうだけど、よし、じゃあ捧げていこうか。おーれ、4つだよね。あー、やっぱ足りてないな、このレコードと、まあ多分靴だと思うんだけど、靴って何なんだろう。靴が欲しい人なんてまだいない気がするんだけどね。聖水だけで終わっちまったか。積むとはね考えたくないですけどね。まあ大丈夫なんでしょう。ここでね勝手に閉じられちゃうってことは、これででもようやく半分くらいか。これに関しては何のかは結局わかんないよな。なんか神様がいて、神様なのかな。横にね、二人人間がいるような感じだけど。さて、次行こうか。ユニコーンの扉。あれね、なんか非常口なのかなって俺感じましたけどね。もともとあったのがワードローブ。そのワードローブがどこにあったかっていうと、その使用人のね、休憩場なんで、まあ、もともと通常の人間、通常の人間っていうか、ね、偉い人
雇ってる側の、まあ、アルバート家の人間はそんなにね立ち入らないと思うし、もし何かあった時に あそこから逃げる用の扉なのかなと思ったんだけども、何かあったらね、お屋敷助からない気がするけどね。多分あそこがね、なんだっけ、そのエントランスへの近道にもなってるし、まあそんな感じで普段はやっぱ使わないものなのかなとは感じましたけど、どうですかね。一応いただいたコメントはこんな感じなのかな。ああ、そうそうそう。でも花言葉ね、思ったのがさ、まあどっかの偉い人が勝手にね決めてるらしいんだけど、偉い人どもが。まあ例えばその通常のね、青春の喜びとか上機嫌とか、そのポジティブな感じの言葉だったらさ、別にいいと思うんですけども、ね、その愛の後悔とか、そういう花言葉をつけてしまうと、なんか、あんまりイメージ、もう、足りないね、いいイメージ。それこそ俺は、まあ、あんまり気にしないからさ、まあ、例えばこの花が好きって言ったら、この花を贈るとかさ、そういうことは多分すると思うけど、ね、なんかあんまりマイナスなイメージがあるような花だったら嫌ですよね。俺だって菊とかね結構好きなんですけど、菊の花って仏壇とかにね飾るような感じのお花じゃないですか。だからあんまり贈るものとしては、ね、生きてる人間に贈るものとしては、まあこの国はふさわしくないのかなと感じるんだけど、あとなんだ、これ、かすみ草っていうちっちゃい花だか草だかわかんないやつが好きなんですけど、あれの花言葉とかは何なのかな、全然、調べたこともないや。よし、そしたら中庭に来ましたが、ポーカーをやってるのは、目玉の部屋の中でやってるんですかね。確かポーカーはあれだよね、エコーナイト1でもやって、俺がずっとやってて、なんかハウスルールかなんかで結構いい感じのチップを叩き出せたのを動画にねしばせれたっていう疑惑があるんですが、中庭西、中庭西ってことは中庭東があるのかな、マップなさそうだけどな。あ、でもこっちが中庭、あ、中には東もあるか。そうだな。ちょっとここで、もし、そのクロッカスの花があれば、それを探してみるか。リップ。いい言葉だ。見るたびに言ってる気がするけど、でも、特にこっちはなさそうだもんね。入れないもんね。ノーエンターだもんね。侵入禁止。で、こちらにも特に何もなさそうだし、落ちてるものもないね。わかった。じゃあもう一回戻って、ちょっと二度手間三度手間になっちゃうけど、もう一回行き直して東の方行こうか。ちょっとここからはカットでもいいかな。よし、またここか。中庭、ここはもう中央なんだね。ね、この辺にね、転がってれば一番楽だったんですけどね。中庭に、確か肥料だよね。肥料を探しに来てるんだよね。来てるっていうか、中庭にはその、肥料が必要だということで。肥料が、お、怖い。肥料が入った麻袋を渡してあげればいいと思うんだけど、うん、中には何も入っていないと。ここでまた嫌なやつが出てこなければいいんだけどな。中庭にはあまりいい記憶がない。まあ、給油所ではさすがに何にもないだろうけど、一応ね、確かもう一つの倉庫でね、麻袋がいっぱいあったんで、ここでランプ、まあ探索用のランプだったんだろうな、あれも。また取り返したいな、ランプ。
まあもうほとんど明かりついてるからいらないかもしれないけど。何か手がかりになるものがあるといいんだけど。ねえ、どっかに一つでいいんだよね、転がってれば。でも何にもねえか。こう、なんだろう、探し出すと、歩き出すとね、案外、マップもそんなに広くないんですね。行けるところがどんどん広くなってくると。木製の椅子の上にあるとかじゃないもんね。で、ここで恐ろしい麻袋が、そう、ここに転がってるんだよね。ここに取れないかな。ああ、何にもないか。これは？ああ、これも、肥料が入ってるようだ。これでいけるんじゃないか。よし、やったぜ、麻袋肥料入り。これで少し進むことができるかな。もうちょっと用具入れもね、しまっといて。オッケー。じゃあちょっとばあちゃんのところ戻りましょうか。さて、この辺りですね。老婦人の部屋。ここでよかったんだっけ？老婦人ってばあちゃんのことを言ってんのか。あ、当たりですね。よし。ほら、ばあちゃん持ってきたよ、肥料。これをね、どかどか入れてりゃいいんや。あれ？まだなの？どうしたの？きれいな花を咲かせておくれ。なぜ咲いてくれない？あれ、まだ記憶に何が足りないの？飛ばされるのか？あれ？植物鉢。置かれている。あれ？あ、こっちか。ああ、やっと咲いた。いや、これちょっと待って、これクソ難しすぎるでしょう。ババアに渡せよ。これでアルバートも元に戻る。ああ、やっぱりおかしくなっちゃってんだ。あの子はこの花が大好きだった。今ではあの赤い髪の女にそそのかされて、とんでもないことを。人を殺めるなんて、なんてこと。動画にして見えてるかわかんないけど、こればあちゃんの周りさ、雨が降ってんだけど。でもこの花を見ればきっと、元の優しい子に。ああ、子供の頃はおかしくはなかったな、通常のね。アルバート。ん？クロッカスの花。そっか。で、またちょっと問題のアストラルピース。マンガ、まあでも25分か。何に使うんだろう、クロッカスの花。アルバート様に見せても、見せられるかな。誰だっつって怒られてクロッカスの花を渡しとく？いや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 。ねえ、誰に使うかって話だよね。ちょっとレコードがね、気になるんで。ああ、でもあれかな、やっぱアストラルピースを規定数やっぱ集めないと、ね、開かないと思うんで、困ったな。でも一応この部屋とかこの付近にいる人たちはみんな招待させてないな。もう一人おじいちゃんが必要だよね。ヘレン様はご無事だっただろうか。あ、でもヘレン様ご無事だったじいちゃんは、まあいいか、一応話しかけてみるか。まあ、クロッカスは関係ないと思うけど。ね、あの人を安心させるにはどうしてあげればいいんだろう。一応話しかけてみようか。ヘレン様はお休みになられたか。お、大丈夫そうかな。さて、私ももう休むとするか。ああ。
特に物が落ちていることはないようですね。うん、そうだな。一応じゃあこのクロッカスどうするかを考えて、とかあの仮面の部屋でイベントを起こして、ちょっとこのクロッカスを渡せるかどうかだけ最後試してみましょうかね。記憶の中ではさすがに殺されることは今回ないみたいですからね。でもエコーナイト1だと殺されかけたからな。ねえ、あのじいさん、あいつ何だったかもう覚えてないけど、あのじじいに殺されたからな。ねえ、これね、多分回転扉には見えねえんだよな。だからっつったらドアノブがないからって開かないってことはないだろうけど、むしろさ、こっち側だよね。こっち側でさ、丸ボタンを押して、はっ、開かないっていう、ああいうそのテキストがね、セリフが欲しかったですよね。君の顔を見るのもう何回かな。まったく。怖いんだよな。何度見ても。裏側に仮面が貼っつけてあるとかないもんな。とりあえずやってみよう。時間経過でも速攻で怒られるのかな、誰が来るみたいな感じではないな。これでまたいきなりね、ガチャガチャってきたら怖いけどね。口の部分が開きそうなんだけど、何もね、開けるあの術がないんですよね、こっちには。なんか無理やりこじ開けようとしても開かない。そうだね、無理やりこじ開けるのはね、ちょっと無理だと思うけど。で、扉開かないしね。やっぱダメですね。ここで何かをしようと思っても何もできなさそうだ。じゃあとりあえずアルバートさんは呼ぼうか。あなたにこのクロッカスの花を見せに参りましたが、どうですか。これさ、この辺にいたらどうなんですかね。これで殺されたらちょっとあまりにも辛いんですけど。おう、かっこいいな。貴様、ここで何をしている。あ、ダメですね。ただ俺がまた怒られただけだった。で、仮面の部屋に戻ってくると。うん、何回やっても特に関係はないですね。ってことはやっぱどっかで仮面で拾ってこないとダメなんだ。クロッカスの花何に使うのかな。使い道ないよね。あの男の子に渡してみる？ちょっとカットしてるから多少ね、時間に今31分やってんだけど、まあ、余裕は多分あると思うから、こういうことをするだけの。クロッカスって別に待つって意味じゃないでしょ？日本語読みとかあるのかな。よいしょ、ちょっとこれを見てくれ。こいつをどう思う。ダメでしたよ、今。クロッカスは意味がないと。そうか、もしくはあれだね、さ、子供のアルバートとかに会うことができれば。いや、でも元に戻すためのねものだからな。ジムには意味ないでしょ。あ、今何時？0時か。夜かな、0時は。ちょっとわかんない。このゲームのね、朝と夜が。わかんないけど、ちょっとやれる時にやれることをやっておきたい。開くかな？そう、うまくいかないかな？あ、いたわ。いるんだろ？やっぱりな。おい、探したよ。なんだ、見つかっちゃった。せっ
かく中から押さえてたのに。それかくれんぼとしてそれ反則じゃないですか。あ、ありがとう。ずっと隠れてると眠くなっちゃうんだ。おやすみ。それさ、押さえてる押さえてるから寝ちゃうんでしょ、あなた。ちゃんと見つけられるようなところにいないとな。最低限。よし、でも少しずつアストラルピースも溜まってきましたね。これでレコード開いてくれればいいんだけど、でもまだあと一人いるんだよね。もうだって館は結構探し尽くしちゃったぜ。ねえ、ここまで来て見つけないといけない、見つけないといけないというか、見つからない子がいるとは思わなかったな。ね、序盤でもうすぐ簡単にね見つけられるかなと思ったんだけど、それとも金貨を叩きつけてこれ持ってお家帰りなさいっていうのかな。あれ、羊の金貨ってさ、もっとたくさんあったよね。あ、たくさんあったんじゃなくて、俺が女の子にたくさん渡さなくて一個ずつ渡していたのか。あ、待てよ、これ渡すとまた新しいアクセサリーが手に入るのかもしんねえな。よし、じゃあ次回はアストラルピースをもう一回捧げに行くのと、この金貨を女の子に捧げに行くところから始めていきましょう。じゃあよろしくお願いします。